ビームシールかしら。いる。あ、はやーん。シェルでお願い。はい、かしこまりました。失礼します。はい。最近女に会えてない。え？うん。寂しいですね、それは。女来てる？好きだな。ああ、私が最後に会ったのいつだったかな。あらら。私も昨日は起きてないんですよね。うん、だから、うんうん、あんまり会ってない気がしますけど。そう、ここ3日は我が輩結構起きてるけどいないんだよね。うん。うん、あ、そうなんですか。そう。でも、うん、もしかしたら昨日起きてたのかな。ガテキ。どうなんだろう。まあだってシャルイ効果あったもんね。昨日は。そうなんですよね。だから、うんうん、西尾社長そういう時起きてるんじゃないかなって気がしする。間違いがないね。うん。寂しいな。単純に。すれ違ったか。すれ違いか。そっか、忘れ違ってる可能性あるな。よいしょ。見てもいいですか、ちょっと。はい、どうぞ。一般的な質問なんですけど。はい、一般的な質問。メカニックのお店ってどうやって選んでますか。いや、まあそもそも我が輩は、うん、そのアンブレラじゃん。はい。だからこの近くの BMC、まあ島に入ってるし。はい。っていった点で、まああと女もいるから。ああ、そうですね。そう、若いに聞くのはあれだかな、ちょっと。そうだな、特殊ケースだった。特殊だからな。一択、うん、一択の人だった、そりゃ。なんか、でもギャングとかは多分近めのところを選んでるんじゃないかな。あと関係値があるところ。ああ、そっか、関係値がある。うん、白は多分、うん、気分とかじゃない分からんけど。気分か。うん、まあち、そうですよね、うん。その時、壊れてる時に近いところに行きがちかもしれない。そうよね。なんで気になったの。いや、なんか昨日、うん、なんかこうお知らせが来てて。お知らせ？はい、車両協会が解散したって聞いて。え？それで、なんかどうなるかとか、なんでそもそも車両協会があったのかもわかんないんですけど、私、うん、この町に来た時には もうすでに多分あったから。いや、あったよ。だからあんま深く考えたことなかったから。え？なくなっていい組織だったんだっていうのがまず第一印象だったんですけど、どうなっちゃうの？なくなったらどうなるのかなって、うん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 、あ、ちょっと待って、車両協会解体したら車とかの全体のあれってどうなんだ。なんか何を してたのか、まあルールとか決めてたのかなって印象はあるんですよ、うん、いや、そうよ、がっつり決めてたと思う。ヘリのアーマーとか言っちゃダメだよとか言ってたのは車両協会だと思うんで、うん、だから、え、あ、それはどうなるんだろう今後って思ったりは してるんですけど。動いてんな町、うん、おもろいや。ごめんなさい、なっちゃった。いいよいいよ。うん、なんかそうなってくると、うん、なんか価格競争みたいなのとか、うわ、なるわ。なんか独自のこうサービスいっぱい考えとかないと、うん、独自のサービス乗り遅れちゃったりするのかなと思ってうん、せやな。じゃあなんか今までのお客さんがなんで BMC 選んでくれてたのとか、うんうん、まあ新しくじゃあ BMC にもう選んでもらうにはどういうことができるだろうとかちょっと考えた方がいいのかなって思って。えらいね。脇尾さんに聞いてみたけど、脇尾さんは特殊ケースすぎた。まあそうやね。まあじゃあまず BMC の我が輩が思う特色、うんうん、ちゃんとあの曜日ごとでちゃんとね可愛い服着替えてね、で あと可愛い子ちゃんがいっぱいいるでしょ、うんうんうん、あとなんだ、まあ一番はやっぱ女がいることだけど、うん、そうだね、ここでかいドーン、うん、浮き流が、そうだな、難しいな。そうだね、なんか他の例えば JTS とかだと、うんうん、あの町田が最近来てるんだけど、うんうんうん、町田がそのだっけサービスとか行って、うん、あの一人でさ、うん、あのなんか劇みたいなのすんのよ、うん、そう、そういうなんか面白サービスとかはやってるかな JTS。 ああ、面白サービスか、うん、行くと楽しいなってなる。あ、そう、なんか次に行きたいなっていう期待感が膨らむような。あ、うん、おー、なるほど、うん、それはいいですね。そこはだってなんか割引とかってやっぱなんかやり続けていくとどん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 良くない感じになってくるような気がするから、良くない本当に。お値段据え置きとかでなんかできることがやっぱいいんじゃないかなって思ったりはしてるんですね。そうだね。9055もなんかやってたよ、おもろいやつ、うん、あ、そうなんですね。上田がね、昨日つぶやいてたんだけど、はい、なんだっけ、結構前だな、
あれどっか行ったな。あれ消したあいつ905。あれ追消したかもあいつ。あれなんでだ。公式アカウントにないのかな。なんかサイコロ振って、はい、その出目でそのサービスが決められますみたいな。へー、そう、なんだっけ、修理無料とかなんか。へー、なるほど。うん、結構おもろそうやなと思ったけど。確かに独自性はありますね、うん、そうそうそう、ゲーム性もあるし。筆子ちゃんなんかない？独自性。十分ここの BMC は独自性あると思うよ、うん、ほんまに考えてるんですよね。うん、なるほどな、難しいな。なんか面白いことないかなって。あの辺がお客さんだったら次に行きたくなるようなサービス、うん、難しいな。うん、なんか、うん、システムとかが構築できれば、うん、BMC に通ってもらって何回か、うん、まあ、5回だったり10回だったり、うん、通ってもらったら、うん、1回修理無料とかだったりしたら、あ、いいね、スタンプ形式。そう、そういうのができたらいいなと思ったり、うん、まあ、それを例えば BMC だけじゃなくて、うんうん、提携してる飲食店とかに、うんうん、でお買い物したら、うん、何回かしたらそれが、まあ、BMC で整理無料券になるとかだったら、はいはいはい、まあ、飲食店の人たちも頑張ってるから。そうよね、飲食店に行くきっかけプラス、うん、BMC を知ってもらう、 BMC のに通う一、うんうん、つのきっかけ作りみたいなのができたりとか。確かに面白いかもなとか思ったり。全体で盛り上がるもんね、うん、いいな。その修理に関しては、まあ、うん、別に担当した人が他の人に、うん、請求切ってもらえばいいし。はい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 、はい、まあ、でかくて35万ぐらいだから。はいはいはい、全然大丈夫だと思うんで。いや、思うぐらいはもう平気なぐらいみんな稼いでるだろうから、うんうんうん、それよりは母数を増やすことを考えて、盛り上げることを考えてとか思ったりしてますね。おもろい、いいんじゃない。その町おこし的な意味でもこの協力し合って、うん、そうですね。でもまずは、うん、まあ、メンバーのみんなと、うんうん、みんなにちょっと聞いてみようかな。そうやね、大丈夫大丈夫、ありがとうございます。女がいるんだから、うん、B1 だぞ B1。 西野社長をしっかり応援していきたい。私は一緒に盛り上げていきたい。そうだな、よろしく頼むぞ。はい、かしこまりました。はい、またね。そういうフェーズか。なんか小じいもさ、そうだけど街が変化し続けています。ギャングもそうやし、おもろいね。こんなにここマジでいいな。なんか相談乗ります。あ、でも聞きましたよ大川さん、なんだっけ、車両協会なくなったんですよね。あ、バラしました。なんでバラしたんですか。一番は、うんうん、まあ、これまでも別にそんな強固な権限みたいなのなかったんですけど、はいはい、なんで？ごめんなさい、ごめんなさい、違う筋肉をしちゃって、すいません、すいません。なかったんだけど、うん、なんつったらいいのかな、そもそもその値段の決定とかっていうのは市が、はいはい、最終承認なんだよね。はいはいはい、なんだけど、うん、まあ、それをやっぱり協会がやってるように見えちゃうじゃないですか。まあ、そうですね。うん、でしかも協会って、そうだ、前段としてね、協会って、うんうん、要はなんかちょっとふんわりと白市民じゃないといけないみたいなところがあった、はいはいはい、まあ、今車両営業法とかもあるんで、うんうん、あったんだけど、まあ、本来であればそのギャングの皆さんとか警察とか、うん、まあ、幅広いところからもうちょい意見聞いたりとか、うん、まあ、調整したりして値段決めたりとか本来しなきゃいけないっていうところ で、うん、でそれはもう協会の枠組みでやるべきじゃないから、うんうん、市がそもそも責任も持ってるんだから、責任というか権限も持ってるんだから、うん、まあ、責任も市が持って、市が任命した人間で調査調整をして値段を決めたり、うん、まあ、バランスを決めたりっていうことをやる形に移行してくれっていうのがまず前段で、うん、でそれを市がやるのであれば協会としてはまあ仕事が手離れするのが一つと、うんうん、協会が残ってると市がやってるんだけどまだ協会がやってるんでしょみたいな見え方は残るので、はいはい、一回ばらそうと。なるほど、うん、ただまあ情報伝達とか横のつながりとかそういうのはまあどっちにしろ多分必要にはなると思うから、うん、まあ、その辺は多分有志の人間がまた集まって、まあ、市場会自体は
なくならないんで、はいはいはい、あそこにまた人が集まってやればいいだけで、うん、形としての教会っていうのは一回なくしましょうっていうのが一つですね。あ、うん、なるほど。そもそもなんか教会の副会長ってお店のオーナーなんですよ。教会の副会長、はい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 、うん、まあもちろんあの強制ではないんですけど、とても断れない雰囲気で、あの副会長お願いしますって言われてはいみたいな感じだったのね、俺も。はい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 、でお店が入ってるってことはさ、その、うん、メカニックの子たちもとかディーラーの子たちもみんな入るわけじゃないですか、従業員が。はいはいはい。で会議とかにも出てない、うん、従業員の子たちが、うん、シュアリュー協会でしょっていう風に扱われて、あ確かにな、うん、なんか質問されたりとか、うん、ちょっと文句言われたりっていうのはやっぱかわいそうな話なんで、あったな目の前で、うん、うんうんうん、まあ、そういうのも全部なくすためにバラシです、はいはい、確かにその方がいいかもしれませんね、一旦平和にね、うん、そう、まあ、あとね、はい、あのまあ、モチベーションの差とかもやっぱあったんで、ああなるほど、その教会員ってその従業員とかも全部含めたら、まあ、30、40ぐらい多分いるんですよ、人数が。まあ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 。その勝手に入っちゃ入れられちゃってるような感じで。はいはいはい、はい、うん。いるんだけど、そもそも会議とか調整の場で話してるのって3、4人なんですよね。うん。うん、でその3、4人は、まあ当然勉強もしてるし、うん、あの、まあ、車に関していろんな知識を持ってはいるんだけど、うん、まあ、そうじゃない人たちもやっぱいるし、はい、まあ、そこは粒も揃わないし、まあ、そうだな、うん、そういうのがぐちゃっとなってる状態で機能を持たせても、うんうんうん、まあ、いい結果が出てこないこともあり得るので、そうっすね、うん、もっと個別に分けた方がね仕事はいいので、はいはいはい、なるほど。ビビったっすよ、だからその聞いてええーと思って、うん、また話聞けば確か分かったっすね。いやまあ残しとくとね、うん、いやいやもうやってないんですよみたいなやり取りが今後もありそうだから、うん、もうなくしちゃった方が絶対まずは、ね、いいよなみたいな、一回ね、うん、絶対そっちの方が悪いかも今の話聞くと。であとはまあ消費者にとっていいかどうかなんだけど、うん、そのローカルルールでふわっと決まってた価格協定とか、うん、まあある種談合みたいなところがあったんだけど、うん、まあそれもまあ徐々にだけど多分なくなっていくので、はいはい、うん、はいはい、ただまあその仕入れ値と同じ値段で売るみたいなむちゃくちゃはできないような仕組みがどっかに必要なんですけど絶対そうっすよね、うん、例えば最低賃金を設定して、はい、ディーラーメカニックの子たちには、うんうん、いくらいくら必ず例えば 15% は必ず入んなきゃいけないとか、はい、車の値段のうんうん、とか、まあ、そういうのを制定しないとマジで仕入れ値で売れちゃうんで価格がね、そうそうそう、します、そう、だからそういうのを避ける仕組みは必要なんだけど、はいはい、ただ割引とかはみんな工夫して自由にできるようになるし、まあ、横置きにする必要もなくなるから、はいはいはい、うん、なるほどね、まあ、自由競争がこれから始まるのではという感じです。車業界も大変っすね、いろいろ価値観がどこの今界隈も壁にぶち当たってる感じだな。まあそうっすね、なんかもう本当に、うん、大変そうなんというか、はい、別に協力してなかったからな。あ、そうなんですね。おのおのみたいな感じだったんですか。まあその人の目線によってはね、はいはいはい、うん、協力してる人たちもいたし、うん、まあ別にそのいや、いがみ合ってるとかそんなことはないんだけど、まあモチベーションとかね、うん、まあ いるだけみたいな場面も別に人によってはね、うん、あるから、はいはいはい、うん、おもろいっす。なんかこっちもこっちでギャングもいろいろ変わるんですよ、うん、ああなんかふわっとふわっと聞きましたよ、はい、その白のそういう飲食だったり、うん、その車両協会じゃないけど、まあ、そこの界隈もちょっとなんかそういう感じになるってことですよね。なんかまあいい機会なんじゃないですか。おもろそうですね。固着化してたしな、ちょっと俺も新規側かもしんないですけど、はいはい、やっぱ人がねわーって昔と違って増えてきた中で、うんうん、やっぱ昔のしがらみみたいなものをずっと引きずってるところもあると思うから、間違いない、変化は大事ですよね。うん、確かに俺はまあ悪いことだとはあんまり思ってないですけどね、うんうん、おもれー、おもろいやん街、
変わってるやん、まあ、この町ね、あの先生君主制なんで、はいはいはい、本当にまずいってなったら、はいはい、あの神様出てくるんで多分大丈夫です、まあ、そうですね、確かに、はい、そこがね本当に安全ですよね、はい、うん、間違いない、バックにちゃんと神がいるから、そう、神様ついてるんで多分大丈夫です、よかった、お、すいません、ゴーさんめちゃめちゃお待たせしました、確かに長くなりました、すいません、いえいえ、昨日ね、はい、アキピにも電話したのよ、うん、あら、何のお電話で、なんかあったら、ね、この電話、はい、え、今の車両協会の、あー、なるほど、ちょうどね聞いたのが、はい、あの西野社長に俺聞いたからうんうん、うん、そんな俺に言ったってしゃあないやろってなって、こんな変な人に言っても、うん、それちゃんとウエスカーさんとかこうワキピに言うたんか言うて、誰よくしてくれてるとこ言ったんかって言ったら、ええやろってなったけど、人から聞くのと、うんうん、西野がちゃんと言うのじゃ違うでって、おー、まあまあ間違いないな、確かに、それちゃんと言うときあー言うっていうので、あのゴモゴモしとったから、もうや俺が電話する言うて、電話したらみんなおらんっていう、なるほどね、かわいいなやつの、まあまあ言われるんだろうな、ローカルルールがそのまま、うん、っていうのがあってね、いや、ありがとうございます、わざわざ、いえいえ、なるほど、おもろいな、変わりますよ、街が白も黒も変わりますわ、いやマジで大きく変わってるな今、すごいなね、怖い、ね、そんな感じです俺は、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました、またまた、はい。